こんにちは。私たちは阿蘇市食生活改善推進協議会波の支部です。今日の献立はカブと厚揚げのそぼろ煮です。どうぞよろしくお願いいたします。今回教えてくださるのは志賀さんと加藤さんです。よろしくお願いします。そして器はこちらになります。阿蘇市乙姫にあります東坊楽さんから作品を貸していただきました。東坊楽さんのご紹介は番組の最後に載せておりますのでぜひご覧ください。そして今日のメニューはカブ、はい、メインはカブということで、はい、こちらのカブはですね、オンラインショップアソモでも現在取り扱っております。そちらもぜひチェックしてみてください。さあ今日はそのカブを使った、はい、厚揚げとひき肉と厚揚げとカブでそぼろ煮を作ります。まだまだね寒い、はい、時期ですので、はい、温まるメニューをありがとうございます。では早速、はい、作り方を教えてください。はい、はい、お願いします。一口大適当な大きさに切ります。食べやすいぐらい、はい、それからフライパンが温まったら、うん、サラダ油ですね。油を引いて、はい、生姜を炒めます。それから生姜を炒めたら、ひき肉ですね、これは、はい、ひき肉を炒めます。はい、はい、ひき肉が炒まったら大根と厚揚げを入れます。はい、厚揚げが入ります。はい、水を入れます。はい、カブが柔らかく煮えてきましたので、うん、合わせた調味料を入れていきたいと思います。はい、味噌が溶けるまでちょっと、うん、もう少し、はい、煮てみたいと思います。はい、はい、じゃあもう少しです。カブの葉っぱの方も入れていきたいと思います。うんうん、はい、ちょっと葉っぱを入れて柔らかくなったら最後にさっきの水溶きの片栗粉を入れたいと思います。はい、とろみをつけます。これで大丈夫だと思います。完成。はい、はい、完成です。かぶと厚揚げの厚揚げのそぼろ煮で完成です。はい、ではメインの、おかずの他にもいろいろ作っていただいてありがとうございます。では早速いただきます。いただきます。はい、うん、カブがトロトロで、うん、美味しいです。こうやってね、トロトロになるまで柔らかく煮てもいいですね。ちょっとですね。あと生姜が効いてて、体が温まる。カブの葉も少しこう苦みがあっていいですね。うん、やっぱり彩りも。味噌味が合いますね。いいですね。地産地消クッキングでは阿蘇市にある窯元から器を提供していただいています。今回は阿蘇市乙姫にある東坊楽さんの器を使用しています。楽さんでは色のついた土を使いガス窯と薪窯を使って焼いており、普段使いの食器や牡蠣などの製作販売をしています。